はい、毎日学習会の林です。法学者の真子です。よろしくお願いします。じゃあ早速やっていきましょう。で、今日はあの渡辺康史研究会ということで早速やっていければなと思うんですけど、あの NPO の話ですね。 NPO の話で、まあ、NPO っていうのが、どんな感じでこう研究されてるかってところの話なんですけども、まあ、あのアメリカの NPO は、まあ、寄付額がすごい多いとか、まあ、典型的ですよね。あとはなんか例えば、なんでしょう、まあ、アメリカの NPO はこう就職先として認知されて認められてて、日本はだけどそうじゃないとか、で、まあ、その理由っていろいろあるんですけど、アメリカの NPO って結構例えば PR だったら PR でこういうことができててほしい、報酬はいくらみたいな感じでかっちり固まってるんだけど、なんか日本の NPO ってなんかそれ全然関係なく低賃金でこう雇うみたいなことが結構多かったりするんですよね。で、なんて言うんだろう、鶏か卵かみたいな話があるんだけど、その金が集まるからこうなんか、結局こう優秀な人が入ってくるし、金が集まらないから優秀な人が抜けていくみたいなループってやっぱりあると思うんですよ。で、すごい難しいなと思う部分があったりして、だからその日本でさ NPO とかに就職したいって人も英語やってさ、それで海外で就職した方がいいんじゃないかなと思うぐらい、日本の NPO って本当に悲惨な状況で、さらにこうその悲惨さにやっぱり追い打ちをかけてるのが、日本の場合だとこう今役所をなるべくちっちゃくしていこうっていう試みがあってさ、そこからこうその漏れちゃった仕事っていうのをさ、なんか大学生とか NPO とかに安く任せようみたいな風潮が結構あるんだ。で、そういう中で余計にこうその NPO っていうのがある種こうその完成貧困みたいなものを生み出してる部分がすごくあって、そこがやっぱりかなりこう難しいなっていう感じはやっぱ思います。だからそこをどうするかっていうところは結構すごく考えていかなきゃいけないところで、まあ、なかなか大変な部分だなというふうにはちょっと思っていたりはするところです。で、まあ、どうかな、 なかなかこう難しい部分ではあると思うんだけど、だからそのどう思いますか、なんかこうそのなんて言うんだろう、こうその NPO 関係の研究とかって本当に多分最初からもう結構結論決まってるんだよね。日本は寄付額が少ない、アメリカは寄付額が多い、アメリカは優秀な人が集まる、待遇が結構いいから日本は悪いからっていうところでとどまっちゃって、あとはアメリカの NPO とかは確かにその寄付を取り入れる時のこう表現とかも結構工夫してるところがあるんだけど、ただその表現を工夫したからといって日本で寄付が集まるかって言うと結構それはそれで難しい気もするんですよね。その寄付が集まるかどうかっていうのは、その寄付の集め方がどうかっていうその組織の問題と、あとその国民の風土の問題と多分2つあると思っていて、日本の場合結構その貧しい人とか見ても自己責任だと思いがちっていうか、あんまりこうそこでこう救おうみたいな感じになりにくいんですよ。でその辺どう思います？元々タイにいたので、タイなんかもだけどすごいよね、なんかびっくりするぐらい貧しい人結構いるけど。います。あれ何、どうしたら誰もあれどうにかしようとしないの？なんか、なんだろう、わかんない。日本とタイの共通点として言うと、なんかこう、タグを知る経済っていうかさ、こう、なんかこう、タイは王室があって、日本にも皇室があって、なんかこう、貧しい人は貧しいままそのままいればいいじゃんみたいな雰囲気があるのかなとかってちょっと思ったりはするんだけど、その辺ってどう思います？アメリカの格差はひどいけど、なんでこう、NPO とか NGO にそんなに金が集まると、日本の場合だとなんか NPO とか NGO ってうさんくさいってイメージあるよね。なんか新宿駅とかでよくさ、募金箱とか持ってさ、よろしくお願いしますとか言ってるやついるじゃん。俺絶対寄付しないんだけど、何かってうさんくさいと思えないなと思って。なんかちゃんとやってるイメージが湧かない。で、ちゃんとやってるイメージが湧かない理由っていうのは、多分優秀な人がそんなに就職しないからって大きいと思うんだけど。何なんだろうね。なんか、NPO っていうものに対しての信用がそもそもあんまないんだよね、自分だから。でこう不正に金を使われたみたいなことも結構あるし、NPO に任せた方が効率的に社会問題を解決できるというイメージがあんま分からないんですよ。例えばこうその無料で授業を流しましょうとか、無料で寺小屋やりましょうみたいなのがあるんだけどさ、大体見てるとすごいクオリティ低いよね。
で、なんでクオリティ低いかって、どうせ無料だからと思ってるからで、うちは基本的にその、例えば過去問の解説とか、こういう、こう、その、英語の授業とかっていうのも全部こうその公開してやってるけど、まあやっぱりこう普通にお金いただいてやってる人と同じぐらいこう近いってやってるんで、こう割とこう見ていただいてある程度参考になる部分があるかなっていうふうに思うんですよね。そういうのがね、あんまりちょっと多分 NPO とかでやるとこう利益目的ってのがないから逆に難しいのかなとか思ってしまうところってすごくあって、なんか NPO とか NGO ってあんまうまく機能してないなっていう感じはするんですよね。なんでだと思う？なんでだと思う？あとなんていうのかな、多分、まあ、アメリカで機能するっていうところのもう一つはやっぱりアメリカって基本的に移民の国なんで、割とこうその社会に対しての積極性が高い人が多いのかなっていうふうに思うんだけど、まあ、日本、まあ、ヨーロッパちょっと分かんないけど、日本とかってもともと日本にいる人が多いから、あんまり社会に対する積極性がないっていうか、まあとりあえずその自分は困ってないからいいやみたいな感じの人が多いのかなとか、いろいろ考えてしまうんだけど、ヨーロッパとアメリカ行った時それすごい感じたんだよね。あの、ヨーロッパってさ、なんか基本的にこう、移動してこなかった人たちの集まり、まあその、アラブ系の移民とか中国系の移民とか違うけど、ヨーロッパ現地に住んでる人、だからイタリアだったらそのイタリア人はイタリアに住んだんじゃん。で、そういう人ってあんまり社会に対する積極性がない気がするんですよ。アメリカ、例えばハワイとかだったらラオスから来た人とかイタリアから来た人とか、まあ、いずれにしてもこう移動してきた人たち で移動してきた人たちってのは社会に対する積極性があると思うんですよ。これすごい偏見かもしれないけど、でタイとかもだからああいう状況がずっと続くっていうのも結構だからタイにいる人だから、タイにずっといる人っていうのは基本的にはだから、まあ、もちろん何十年何十代前とかで移民してきた人とかもいるかもしれないけど、なんかこうずっとそこにいる人ってのはあまり積極性がないのかなと思ったりした部分があったんだけど、なんかこう自分なりに考えてる部分とかってある？仮説というか。いや、アメリカに関しては結構それも強いのかなと思って、その NPO とか NGO がもし機能したとしたら。あとは日本社会特有の問題として、なんかボランティアとかやってるやつに関して、何なんあいつみたいなのは多少ありそうな気がする。なんかこう偽善を嫌うというか、まあしない善よりする偽善だと思うんだけど、なんか割とそういう文化ってあるのかなとか、それどうですか、なんか海外経験長いからそこから日本に行ってとか。いやー、そこそこのボランティア先生すごい尊敬してますよ。うん、だから社会全体の雰囲気としてって話ですか。そのものに対するポジティブイメージはあんまないのかなっていう感じでした。なんか社会に積極的に働きかけていくっていうことそのものに関してなんか嫌だなっていうか、うざいなみたいな感覚があるのかなとか、どうなんだろう、まあ、ちょっとその辺も含めて考えてみましょう。兆候っていう感じになっちゃうの。結構この手の問題は毎回ただ同じような研究して同じような形でまとまっちゃうことが結構多いから、なんか新しい新規軸がないとちょっと絵を出すのは難しいかなと思ってて、ちょっとその辺は一回考えてみてもいいのかなっていうふうに思いますね。あと渡辺康先生、他にまああの基本的にはアメリカのその政治とか、まあそういったものに関してその研究してる先生なので、あのまあ国際政治科学者、政治学者、文化人類学者っていうふうに書かれてるんですけど、まあだからなんて言うんだろう、まあ、そういうその非営利活動みたいなものに対するアメリカと日本の違いからまたいろいろこうアメリカってものを考え直してみるっていうのも面白いと思うし、やればやっただけ多分身のであるテーマだとは思うんだけど、すごいこう難しいなって思うのはやっぱり、なんていうのかな、こう、やっぱアメリカ政治ってさ、研究してると日本でもすごく多いから、読むべき本だけで100冊ぐらいあって、そこからまた NPO とかに絞って誰もやってないことをやろうと思うと結構下調べがきついかなと思うんですよね。だから逆にこう多分誰もしてないこと、なおかつ項目でもあんま研究できないことをやった方が無駄があるのかなと思ってて、例えばあの、中国ってさ割とそういう研究しにくいんですよ。あの学問の自由があんまないんで、だからその中国のそういうそのなんか
慈善活動とかに関して調べてみるとか、あと中国って結構日本よりもこうなんか物乞いみたいな人がいて、なんか地下鉄とかでさ、なんか物乞いしてたらさ、WeChat Pay とかさ、小銭とか結構入れるんだよね。あれ結構日本と国民性違うなと思って、割となんか募金とか入れる民族なんだなっていうイメージがあったんで、ちょっとその辺調べてみるとか、まあどちらかっていうとこう未開拓な部分をやった方がいいかなと思うから、まだやってみる人が少ない部分はどこなんだろうってことを考えてやってみるっていうのは考えとしてはすごい大事かなと思います。よろしくお願いします。動画最後までご覧いただきましてありがとうございました。下の概要欄から LINE アットでですね、特価無料相談、特価無料添削承っております。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。動画最後までご覧いただきましてありがとうございました。